かさや人間らしさは全ての人々を魅了します。今もなお名古屋に残る粋な心をノームらしく溢れる躍動感と圧倒的スケールで表現します。これがノームの見せる粋、ご覧あれ。それでは踊っていただきましょう。ノームの皆さんです。どうぞ。ノーム参ります。それではせい。ありがとうございました。